カカオか。乾汁にさらなる改良を加えられそうだ。この機会、逃すわけにはいかない。楽しくなりそうだ。スペシャルカカオミッションか。俺にとってはスペシャル乾汁ミッションとも言えよう。レンジにも協力を仰いでいるところだよ。後で様子を見に行かなければ。カカオの収穫は順調だが、乾汁の改良には苦戦している。君も何やら別の目的で動いているようだが、まあいい、詮索はしないでおこうか。ところで、乾汁の死因に協力してくれるやつが見つからなくてね。よかったら飲んでみないか。質問に質問で返すようですまないが、君はチョコレートが好きかな。チョコレートにも様々な種類があるが、中でもダークチョコレートは健康にいい。というわけで、ダークチョコレート風味にしようと考えてるんだ。もちろん乾汁だよ。興味あるだろう。完成したら真っ先に声をかけよう。遠回しに催促しているのかな。ダークチョコレート風味乾汁は完成までもう少しかかりそうなんだ。なんだ、違うのか。バレンタインを気にしているということは、誰か意中の相手のデータが欲しいのか。君のことだ。俺に聞くまでもなく、すでにデータを集めてるんだろう。そろそろ来ると思ってたよ。君は俺にチョコレートを渡しに来た。そうだろう。君がミッションの間に調べていたのは、チョコレートを送るにふさわしい相手。ここ数日を振り返ってみるといい。俺たちが一緒に過ごした時間、交わした会話。俺がチョコレートをもらう確率は 100% だったというわけさ。いや、バレンタインではチョコレートをありがとう。お礼にあれを完成させたよ。そう、ダークチョコレート風味乾汁をね。興味を持ってもらえたようだな。驚くのはまだ早い。続きがあるんだ。今日という日のためにホワイトデースペシャルバージョンを用意した。涙目になるほど喜んでもらえるとは。改良に改良を重ねた甲斐があるというものだ。さあどうぞ、良きホワイトデーになりますように。